我々の重要拠点であるザイル発電所内に多数の爆発物が仕掛けられた敵対する武装勢力の仕業だこの施設は我々のエネルギー供給基盤であり全ての力を最前線に投入するためにも絶対に確保する必要がある君には全ての爆発物の解除をお願いしたい施設内には敵部隊も展開しているようだがこれらは全て無視してくれて構わないとにかく発電設備の爆破を防いでくれ 特に発電機と変圧器が一定数以上破壊された場合施設の機能は完全に停止してしまうくれぐれも注意してくれ残念ながら残された時間はとても少ないギリギリの任務になると思うが君の実力を信頼している メインシステム戦闘モード起動します発電設備に設置された爆弾をすべて解除して爆発まで時間がないわ急いで 타겟노골겟겟 <목소리가> ゲット残り2 k 爆発まで残り120秒よ全ての爆弾を解除できたようで作戦成功よ発電設備に被害はないわ素晴らしい結果よ帰還しましょう作戦目標クリアシステムは通常モードに移行しますレイブンお疲れ様